まゆちゃんがなんかまた外に誘ってますね。ちょっと暇ないんでやりません、ね。腹減りましたなぁ。何食うかの。全く困ったもんだけど。あ、ロールキャベツあるじゃん。ロールキャベツありました。4つあるんで、これ食えばいいね。なんだ、もう終わりじゃん。まずロールキャベツ食べます。それで、あとは、おじいちゃんのね、ご飯作ってあげるんだね、これがね。おじいちゃん、じいちゃん、なんか食べよう。はい。これ、なんだっけ、ハムだけど、これを使って、これを使って、オムレツパンしようか。パンオムレツにしよう。ね、3つ使うと、俺も、うちの奥さんも食べれるからね。3つ使いましょう。はい。パンオムレツっていうのは、ほら、綺麗になりましたね。はい、僕がちょっと出かけてる間に片付けていただきました。パンのオムレツっていうのは、何度もやってますように、あ、ちょっとこれも始めます。これもね、これ、トリ、あ、これ一番最初始めるか、最後でいいの、いや、最初始めるかな、ん、最後でいいかな、よくわかりませんが、これはね、何でやるかというと、ルクルーゼの青を使います。ね。これ、デロンギにちょうど入るんで、デロンギに入れて、まず2時間やって、その後で、パリッとさせるために違う。これ、パンオムレツ用のフライパンですね。よいしょ。よいしょ、まずこれをやっつけちゃおう。最初にこれだ。よし、よいしょ。最初はね、グーなんだろそれ。あれ、日本人どこでも最初はグーなのかね。誰決めたの、あれ。そもそもあれ、新潟の方言わないよ。いや、言うか、新潟っていうか、俺の身の回りでは言わない人が多かったはずだよ。だから随分大きくなってから、なんか最初はグッていうのを聞いたから、まあ何でもいいんだけどさ。と何でもいいよね。これをこうね、いろんなものが入ってますね。これパセリや、人参や、ニンニクや、そういったものが入ってる。ね、これが入りながら惜しくなるかな。毎年こういうのやるんだけどさ、うまくいったら楽しがない。いや、そんなことはないよね。うまくいってることもあるはずなんだけど、なんかわかんないけど、最後なんか焼け足りないねとかなんか言ってさ、なんだっけ、ガンってあれフライパンで焼いたりさ、なんかしなきゃいけなかったりする。なんか4時間はどこ行くのみたいな感じね。はい、じゃあこれからこれをまず2時間やりましょうね。最大温度で、ベンチレーションで、中をね、ずっと。これデロンギってものすごく濃いとこいいですよね。それで、濃いはもう1個、濃いは半分ぐらい、どんどん差し上げて、こっちも随分もうないですよね。うん。お使い物になるからね、あれがいいですよね。で、こっちね、ちょっとこれ使ってみようかな。怒られちゃう。はい、一番弱火ね。はい、その間にいろいろと、あ、なんかやらなきゃ。ピーマンと人参だよね。人参がねえんだな。あ、ほんとだ。人参して、これはアスパラガスあるね。アスパラガスも入れちゃうか。うん、アスパラガス入れようか。美味しくできるかな、アスパラな。
これちょっとここら辺はステロリ系で入ってますね。ステロリが入ってるね。ステロリは顎はちょっと辛いのでやめとこう。これ夜汁で使ったでしょ。パセリちょっとだけ使ってやるか、ね、はい、よいしょだね。玉ねぎを半分使う。玉ねぎ半分、今1時半だからまず100分だな。はい、じゃあ95分ね、1時間半で1回キッチンになりますからね。そこで一発終わりだ。玉ねぎをね、ちょっとみじんにします。玉ねぎみじん、ね、玉ねぎをみじんにして、これあの ひっくり返してチュワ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 。でハムもねちょっと入ってないと。うまくなかんべ。お、声が来ました。ハムの匂いに誘われたね、こいつ。貴様にやるようなハムはない。死ぬよ、前ハム食うと。なんで死ぬ。それは何でもよい。ね、この辺をこうね、やってあげようね。人参だよね、次は人参。人参ピーマン、玉ねぎ。人参ピーマン。お、なんか眩しさが来たぞ。なんか、僕の未来みたいにね、明るくなってるよね。この程度。しょうがないね。はい、もう今あの今のこっちだね。いろんな野菜が入ってるとね、美味しいんだわ。で、野菜はね、本当に畑の水筒って僕呼んでるけど、水分を持っていってくれてるから、それを加熱することで外に出してあげて、何かに吸い取らせないといかんのよ。わかるかね。で、ちょっと今日アスパラガスをね入れますけど、アスパラガスはちょっと加熱がいっぱいしてないとダメなんで、これがね難しい。この人たちはパンと一緒に、上に乗るでしょ。でアスパラガスの方はそうじゃないんでね、まずはちゃんとこうやってあげて、お、これが嫌だよね。なんかポキって取れちゃうのね。お前俺になんか逆らってんだって感じだよね。そんなことして、この上で食っていけと思ったの。いやー、今食べられるとこですけど。アスパラガス、お前なんか青っちょいひょろっとしたやつのくせに、いや、白い兄弟もいます。で、ね、ちょっとまあ何でもいいよね。何でもいいですよ。何でもいいっすよ。ちょっとこれからやることはあの高度な技術ですからね。よく見ててくださいね。
そんなよく見ててっていうほどのことよね。ただまあ火通りやすくしといて、フライパン先入れてその上卵流し込もうよっていうだけだよ。なんかつまんなそうになったね。急に番組がつまんなくなりましたよ。へえ。卵をね、はい、3つね、卵を3つ。この大事なところは、卵を3つ使うところです。で、なんですか。卵を3つ使うところです。もう一個大事なところは、パンを1枚しか使わないところです。それも8枚切り1枚です。ね、これを大体4人で組みますから、で、それ、俺はもうなおかつ少ないところを食べるからね、その上でね。ね、でもこのパンにいろんなのがこう混ざり込んできてね、美味しいんさね。じゃあまあ行きますか。はい、これね、油がね、こうよく回ってますんで、油もちょっとね、捨てて、まずはこれでね、アスパラガスを軽く加熱させます。これ大事ね。これ大事ですよ。そうか。ちょっとこう4等分に分かれるようにしとかないと後で困りますよ。後で困るからね、お前ね。今のうちだよ、そんな偉そうなこと言ってやるの。ちょっとひねったでしょ、この間に比べてね。ひねらんかい。で、その上にお肉がチュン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 、はね、こうやって、たまに思ったらないね。これ困ったな。スライスチーズがありましたので、これをちょっと使います。とろけるチーズあったと思ったんだけどね。ねえわ。ごめん。ダメ。勘弁ですればごめんはいらない。何回も聞いたって。で、こうやっておくと、ひっくり返った後で、なんていうの、油になってくれるからね、脂質になってくれるんでね、これがまたいいとこだね。いいとこだね、いいとこだね。ね、こういうところはもう固まってきて、油がたっぷりしていたら、ほら、
動くでしょ、動くでしゃろ、動くでしゃろ。お、前が寄ってきて、今ね、また下からこう覗いてるんですかね。これ何やってるかちょっと俺が間違えて落とすことを期待してるんだよね。そんなことねえよ、落ちねえよ。いや、よくわかんないんだね。でもまだそんなに激しく失敗はしてないんだけどさ、1、2、3と、おう、いいね。今銃つってんのはこれ玉ねぎの銃ですね。で、玉ねぎの水分がある間はこれずっとこうなってますからね。なんかアスパラのなんか感じがいいよね。なんかちょっと料理っぽいよね。で、そのポポイ、これ量産するときはあれだよね、蓋みたいにペタッてくるって回せるような、そういうフライパンを用意すればいいよね。量産するのか。いや、まあいいんじゃないですかね。こんな大きくなっちゃってる。これがね、うめえんすよ、また。うん。アスパラガスももういい味になってる。うまそうじゃろ？な。ある程度のところでこう切ります。これはね、切った方がいいです。こういう風にね、切るときはピザカッターでもいいのかな。ピザカッター使ってみようか。ピザカッターの方が楽だね、包丁よりね。この4等分したこの隙間のところはね、こう何かにやとかピザ風だよね。ちょっと今日はこのアスパラガスが乗ってるところが新しいですね。100点。もう点数つけられるの大嫌い。なんだよ、何言えなそうに点数つけるふざけてんじゃないよ。こんな点数つけてる暇があったら包丁一つも磨け。相当ハイになってますね。相当バカ入ってますね。ほう。じゃあロールキャベツも入れますかの。ロールキャベツをちょっと温めて、お昼ご飯とします。コンロールキャベツ100点。1万点満点100点。おい、おふざけになるんじゃないよ。2つもあればいいよ。1個でいいんですけどね、うちのじいちゃん来るんでね、じいちゃんにちょっと出したらね、ちゃんと持っててやってもいいけどね。どんなだろう、このジクジクがね、なくなる頃ってのはね、ちょうどパリッとし始める頃ってのは、玉ねぎの臭さがなくなってるね。玉ねぎを蒸してる感じがね、すっごく美味しいんですよ、これ。もうちょっとだな。なんとなく雰囲気でね、この匂いで、おお、すげえうめえ香りがする。おお、おお、俺のおお。あれ、なんかピザカッターね、これをピザカッターで切った方がいいかな。本当だ。これロールアクサイカッターでもあるんだな。昨日
だか一昨日のロール白菜ですね。また作んなきゃ。あれた。あれた。キャベツヨーグルト作んなきゃかな。リンゴをね食べましょう。よく見ててね、あの火かけてるときはね。それによってあのこれじいちゃんの結構ね、雰囲気見てればいいですからね。焦げ臭いなと思ったらアウトだからね。アウトってことはないね。それなりの味になるけれども、それは予定していた味ではないという。だからといって失敗ではないね。料理に失敗はないんだよね。これ、リンゴの甘露苦手でさ、食うのもダメだよね。この前、あれ、まいちゃんが食べております。嬉しさを、キュッ。おじいちゃんのね、ヨーグルトに入れる。大体がさ、フレッシュフルーツインヨーグルトなんてさ、フルーツ切りゃいいだけなんだからさ。あ、そんなこと言うとダメだよね。怒られちゃうんで、それね、メーカーの人にね。あの人の言うこと聞いてるとダメなんですよって言われるよね。いいよ俺。もうダメなんだもん。何言わきない。だって俺あとせいぜいで生きて40年だよ。100まで生きんかい。やって入れておきます。まず夜もまた使えてね。それでこっちの方がもういい感じかね。あ、いい感じだね。チーズがだんだんあの焦げっぽくなってくるんで、そうするともう大体あのなんだっけ、玉ねぎが火が終わったなっていうの、はい、はい、OK です。そしたらこのままじいちゃんの方はこれだね。はい、じいちゃんブーンね。で、これが僕と奥さんのね。パンがちゃんとこうなってますからね。これは食べたい人食べる。俺はまあ食べなくていいって。ここから盛らないけどね。うまそうじゃろ。これ卵焼きなんだよ、こう見えても。ケチャップをねちょっとかけてくださいね。そうすると美味しい。一切味をつけてないんで、ケチャップで好きな味にしていただいてね。うん、おいしい。玉ねぎがこうトロトロ溶けて、他のと混ざってチーズが入ってますね。なんていうんですか、ビロードのような舌触り。はい、なんていうんですか、あの除夜の鐘のような耳障り。ごわわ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 わバカ入ってますね。除夜の鐘のような耳障りっていいね。今度使おう。ほら、前が顔出しますね。はい、ということで皆さんも美味しいお昼ご飯を食べて、夜のチキン見してやるぜ。じゃあね、バイバイ。